先日ですけれども、コンクリート針に糸を巻いた大用の手裏剣、これの巻物の部分がダメになってしまったので巻き直してみました。今日はこの手裏剣を使って遊んでみようかなと思います。以前なんですけれども、オリジナル手裏剣のご紹介という名前でこの巻物を作った手裏剣、これのご紹介をさせていただいたことがあります。基本的には同じ作り方、その時に紹介したのはこれです。こちらが前回ご紹介した巻物したオリジナル手裏剣、これが今日作ったものです。比べてみると若干色の違いがあるのがわかるかと思います。基本的な作り方は同じです。今回ちょっと塗料を変えてみました。そしたらちょっと思ったよりもですね、液体に近い塗料でして上に乗らずに中に染み込んでいるんですね。で、私はこれは白い糸を着色してます。ですので染料が染み込んだ関係でちょっと色の違いが出てきてしまってます。本来であれば染料をあと2回ほど重ね塗りしたいです。重ね塗りをすることでこの今ある染料の上に次の染料が乗ってきますので、より手触りが滑らかになります。ちょっとですね、今のところの印象なんですけれども、糸のざらつきが若干強い。ざらつきが強いのでちょっと手のひらへの抵抗が大きいかなと感じています。それとこれが比較のために何も巻いていないものですね。これだけ違いがあります。糸を巻くことのメリットなんですけれども、基本的にパッと持った時に、例えば暗い場所で手裏剣を持った時、糸があった方が分かるんですよね。手裏剣の正位置といいますか、そういう意味で巻くという方もいらっしゃいます。ただし私は基本的に剣体の保護、それからもう一つはバランスをちょっと変えたい、この2つで巻くことが多いです。この手裏剣、基本的に先を削っただけの手裏剣を使っている方はなんとなくわかると思うんですけれども、お尻の方が重いんですね、これは。ですので私がこれを打ってお尻側を押さえすぎてしまう場合、つまり直打法で打った場合、このまま立ったまま目標に当たってしまうということがちょっと多いです。ですので若干中でバランスを変えています。バランスを変える方法っていくつかあります。まとめてそのうちご紹介しますが、これはそのバランスを変えたい、そのために、下巻きでちょっとだけそこのバランスを調整します。それをやりたいがためにこんなことをやってます。バランスを変えるだけだとちょっと持ちにくくなってしまうので、持ちやすさ、そういったものを兼ねて糸を巻いています。結果としてなんですけれども、剣体の保護というのは先に手裏剣が的に刺さりました。次の手裏剣が同じようなところにぶつかってしまった場合、この時なんですけれども、この先って実は焼きが入っていて硬いんです。ただし後ろの部分には焼きが入っていません。つまり柔らかい素材です。先の方が硬い、しかも鋭利、さらに飛んでいる。これがぶつかった時、後ろに非常に大きな傷が入ってしまうんですね。この傷がついたままにしておくと手のひらを怪我してしまいます。ですので私はこの手裏剣の保護も兼ねてこういったことをやっています。これだと後ろに刺さってもここの糸に刺さるだけなので
手裏剣の本体に傷がつくことはありません。それでこんな形で糸を巻くというメリットもあります。というわけで今日作ったもの、早速打ってみます。やっぱり少しざらつきが強いですね。基本的には他の手裏剣とバランスを合わせてありますのでよく刺さります。ただやっぱり少しざらつきが強いかな。これはもう何度か2度あと2回ぐらい塗料を重ね塗りすることでだいぶ改善するんじゃないかなと思っています。この打ち方でも刺さってくれますね。近い距離は問題なさそうです。私の場合なんですけれども、この作ったもののバランスの良さを確かめるために打ち方を変えることがあります。例えば逆けさの方向からそういう打ち方、これは意外と長い距離を飛んでくれるような手裏剣でないと安定しにくい。なんで今私がこれ簡単に刺さってるのはこの手裏剣の性能のおかげだと思っていただければと思います。これである程度イメージ通りに飛んでくれると少し安心します。長い距離、今これで2件ちょっと下がったぐらいでしょうかね。これでも問題なく刺さってくれます。あとは例えばちょっとサイドスロー気味の打ち方とか、右下から左上に切り上げてみる、こういった打ち方である程度刺さってくれるとバランスがよくできたなと安心します。あとは例えば左手、こちらでも打ってみます。若干ね感じ方が違います。私は右利きなので基本的に右で打つことが多いんですけれども、左手でも手裏剣が打てるようには練習しています。やはりちょっとざらつきが気になりますね。この後塗料を重ね塗りしますので、それである程度イメージ通り刺さってくれればいいんですけれども、手からすり抜けていく感覚がいつもよりもだいぶ強いです。今この瞬間はいいんですけれども、手の内の状況によってはちょっと影響が大きく出てしまうかもしれません。もう少しだけつるんとした方がいい。ただ完全にツルツルしてると手を抜けていく感覚っていうのがなくなってしまうので、多少はこのざらつきも私はあった方が好きなんですけれども、もう少し抑えたいですね。ちょっと強いこのざらつき感が若干強い印象があります。少し距離を変えてみます。3軒ぐらい 5.4 メートルぐらいのところから打ちます。だいたいこの距離で刺されば一つ安心といったところです。大丈夫そうですね。でもやっぱり若干ざらつきが強い気がします。若干ざらつきが強いですね。もう少しスルッとさせてほしい。前使
使ってた塗料と混ぜてみてもいいかもしれないですね。中距離打ってみたいと思います。今私がいるところで4件から4件半といったところです。だいたい4件4件半5件これぐらいが刺さればバランスよくできたなと安心できる距離ですので、ちょっと打ってみたいと思います。もう一度いきます。刺さり方も悪くないですね。よくできたと思います。よく刺さってくれます。いい手裏剣だと思います。私の場合このようなテストをすることが多いです。4件5件とかそのあたりを一つの目標にすることが多いんですけれども、それは長い距離が打てるからいい手裏剣だとか長い距離が届くから偉い、そういう話ではなく、単純にその距離で安定できる、安定して刺さるっていう安心感、それが大事だと思っています。長い距離が刺さるけれども短い距離が刺さらないなんて手裏剣はそうそうありません。でもその逆はあります。短い距離は刺さるけれどもある程度の距離以上になってしまうと刺さらなくなってしまう、そういったものは、限定的な距離では強いんですけれども、私が欲しいというかわざわざこうやって自分の好みに調整してます。私がやりたいこととはちょっと違っているかなと。もちろんそういう考え方もあります。その距離に合わせた手裏剣を作る、これは一つの武器です。ただ私はせっかくですのでね、どんな距離でも打てた方が楽しいと思ってます。ですので長い距離のテストなどもしています。巻き方などはいずれご紹介します。ちょっと近いうちにご紹介できる機会があると思いますので、ぜひそちらもご覧いただければと思います。もしこれを見ている方で何か疑問に思うこととかありましたら気軽にコメント欄の方に書き込んでください。できる限りの対応をさせていただきます。それといつも高評価、グッドボタンを押していただいている方、本当にありがとうございます。今回の動画も面白ければ高評価、グッドボタンを押していただければと思います。よろしくお願いします。では今日の動画は以上です。最後まで見ていただいてありがとうございます。失礼いたします。